こんにちは、おさじまです。今日は仏教版死後はあるのかないのか頭の体操から始めようということについて、この流れで話をいたします。非常に誤解されている内容の本当のところとか、ここでしか聞けないお話もしますので、ぜひ最後までお付き合いください。頭の体操ですからね、完全に証明しようというものではありませんので、リラックスして聞いていただければと思います。それでは早速ですけども、ノーベル物理学賞受賞者の頭の体操ということでお話しいたします。2020年にノーベル物理学賞を取りましたロジャー・ペンローズという人があります。この人は車椅子の天才と言われるホーキング博士、もう亡くなりになられましたけども、この人と一緒にブラックホールについての研究をしてノーベル物理学賞を取った人です。ペンローズの三角形とか階段が有名です。これを見てパッと思い浮かぶ方もあると思うんですけども、これエッシャーの騙し絵、滝というのがありますけども、こうぐるぐる回る、これを思い出される方もあるかもしれません。これを真似たんだろうという人もあるんですが、順番が逆でありまして、ペンローズの方が先に、先ほどの、ね、三角形とか階段を作ったんです。それをもとにエッシャーが滝などの絵を描いたと。2人は非常に仲のいい、親交があった2人であります。そのペンローズが循環型の宇宙論というものを語っております。どういうものかというと、宇宙はビッグバンでできたと、このように一般的に言われています。で、今の宇宙があるわけですね。しかしやがてそれはブラックホールになってしまうと。そのブラックホールも蒸発するものなんですよ。このブラックホールが蒸発するというのを発見したのがペンローズとホーキング博士の非常に大きな貢献だったんですけども、ブラックホールがやがて蒸発するであろうと。そしてまたビッグバンが起きるんだと。こういうことを言うんですね。そして宇宙ができて蒸発性と。これを繰り返す。いや、今言われているビッグバンはこれが最初なかった。もっと前から何回もこのビッグバンはあったはずだと。こういう説がペンローズの巡回宇宙論なんです。このような循環のイメージ、まあ、先ほどの階段とか三角形とか、それと近いものを感じると思いますけども、いろいろありますね、循環。水も循環します。山に、ね、雨が降りまして、それが流れ流れて海に入ると。で、それがやがて蒸発して、また雲になって、雨雲になって、雨になって、山に落ちて、そしてまた海にと。これぐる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 回りますよね。こういう循環というものを考える、そういう頭の体操をすると、いろいろ見えてくるものがあります。仏教では、物というのは、常住永空を繰り返すと教えます。例えば、ろうそくで言いますと、ろうそくができたのが常ですね。で、そのろうそくが、火がついて、しばらくそのろうそくの状態が続く。これが住です。しかし、やがてそのろうそくも消えます。これは永です、ね。壊れると書いて永。じゃあ、ろうそく全くなくなったのかというと、気体になったわけです。煙になった、気体になった。私たちがちょっと認識しづらくなった。これを空の状態。でもこれを特殊な、ね、装置で、限られた空間で特殊な装置を使えば、またろうができるということなんですね。で、また火が灯って銃。で、またなくなって、で、空の状態になって、気体になって、またろうができると。この常住永空。を繰り返して仏教で教えます。アインシュタインに有名な相対性理論というものがありますけども、 E イコール MC の事情と、こういう方程式がありまして、簡単に言いますと E というのはエネルギーという意味ですね。 M というのはこれは物質のことです。 C というのは光の速さで、その2乗ですから非常に大きな数値になります。つまり物質はエネルギーに変換されるし、エネルギーはまた物質になるということがあるんだと。こういうことを教えたのが相対性理論です。で、この相対性理論で計算しますと、例えば1円玉4枚、まあ、非常に小さくて薄い、軽いものですけども、この1円玉4枚でどれぐらいのエネルギーがあると思われますでしょうか。急に言われてもっていう感じかもしれませんが、実はですね、もうたった1円玉4枚で、あの東京ドームいっぱいの水を沸騰させるだけのエネルギーになるのです。東京ドームいっぱいに水入れること自体が大変ですけども、まあ仮の話ですよ。仮にね、東京ドームいっぱいに水がなみなみとあって、それを沸騰させるって相当のエネルギーいりますよ。しかし実は1円玉
4枚という物質をエネルギーにもし変換させることができたら、ね、今1円玉は目に見える状態ですけど、それを目に見えないエネルギーまで変換することができたならば、東京ドームいっぱいの水を沸騰させられるだけのエネルギーになるということなんです。同じアインシュタインはこういうことも言ってますね。常識とは18歳までに身につけた偏見のコレクションのことを言うと、まあ、こういうことで、私たちは、ね、18歳までに知ってることをこれ常識だと、それに合わないものがあると非常識だと、まあ、このように思いがちですけども、まあ、実はわずか18歳までの偏見のコレクションに過ぎないんだと。だからもっと頭を柔らかくして、いろんな知識を知っておく。ガチガチのね、過去の常識にとらわれないと。こういうことが大事であります。では次に、いよいよ死後について考えていきたいと思いますけども、今生きているわけですよ。これはあるという状態であり、仮に A1 の状態と、このようにします。仮にですよ、死後が無と、死後がないとご仮定しますね。でこれは無の状態を B1 と仮に言います。まあそうすると、生まれる前はどうでしょうね。やっぱり生まれる前はなかったってことでしょうね。もし死後がないという派の人ならば、やっぱり生まれる前もないという派の方がほとんどだと思いますね。この生まれる前の無の状態を B0 と仮にしますと、この B0 と B1 ってイコールでしょうか？違うでしょうか？これは普通考えますと無の状態ですから、無は0ですから、0イコール0ですよ。つまり B0 イコール B1。もしこれは違うっていうなら何かがあるってことですよね。何にもないなら0なんですから、0イコール0。B0 イコール B1 と。こう考えるのが普通だと思います。そうするとどうなるかっていうと、無から無が生じたということになりますね。ですよね。B0 から A1 という、無から無が生じたと。いうことになります。ということはですよ、この B1 から A2、これもまた生じる可能性があるってことですよね。だって B0 イコール B1 って、B0 から A1 ができたんですから。B1 から A2、これできる方が普通ですよね。いや、これは絶対できない。B0 だけ A1 になるんだと。B0 という無だけ A1 という無になるけども。B1 の無からは A2 というのは絶対できないんだと。これは筋が取らない話です。B0 と B1 同じなんですから。B0 から A1 が起きたように、B1 から A2 が起きても全然おかしくないと。少なくともそっちの方が自然ですよね。そうするとまた A2 が今度は B2 という無になると。また、これ B0 イコール B1 イコール B2 ですからね。また B2 から A3 が生じると。これはずっと繰り返される。こう考える方が自然です。これ完全な証明とかじゃないですよ。もうこう考える方が自然じゃないでしょうかっていう話です。これを先ほどの常住永空に当てはめますと、無の B0 から A1 が生じた、いわゆる私が生まれたというのが常でありまして、まあ、今生きているわけですけども、これを住の状態。死ぬ時が A ですよね。死んでもう見えなくなっちゃう。焼けば灰になりますし、埋めれば土になるわけですけども、まあ、無になった。B1 になったと。こう言いましても、これは、ね、空の状態であって、また、上、重と。このように続いてもおかしくない。いや、そうなる方が理にかなっていて、無から無は生じるけど、無から無になったら無から無は生じないと。これは考え難いんだって。もし、うが無になるなら、無からも無になると考えるのが、これが筋が通った話であります。ただ私たちの脳は有限ですから、無限をイメージできないんです。だから、あれ、なんかおかしいなと違和感を覚えるのは、単に脳が限界があるだけであって、理屈から言うと、筋から言うと、死後があると考える方が自然であるということです。つまり死後はないと仮定したとしてでもですよ。ないと仮定してでも、まあ、今話したように、一旦亡くなったようには確かに見えるけども、それは本当に亡くなったわけじゃない。これは本当の無とは言えない。空の状態なんだということですから、どっちにしても死後あると考える方が、まあ自然だよねと。完全に証明するわけじゃないけど、自然ですよねっていう。ただ、
脳は有限ですから、ちょっと違和感は感じるでしょう。追加情報でそんなことを言うのは非科学的だと。このように言う人はあります。死後があるっていうのは非科学的だと。しかしですね、見えないものが非科学的っていう考えが実は非科学的なんです。つまり科学っていうのは見える見えないの問題じゃないです。実験してそうなったら見えなくてもそこには何かがあるはずだと。こういう考えなんですよ。有名な原子核と言われますね。その原子核って見て、すごい精巧な顕微鏡で見て、原子核あったじゃないんですよ。これは実験で原子に向かってちっちゃいね、粒子をこう送ったところが、こうカッキーンと跳ね返ったと。跳ね返ったってことは何かがあるはずだと。ということで、原子核があるということが分かったということで、直接発見したものじゃないです。またさらに科学が進歩しまして、この世界っていうのは目に見えないね、ダークマターという物質が、またダークエネルギーという目に見えないエネルギーがたくさんあると。私たちは認識できるものっていうのは 4% か 5% ぐらいだろうと、このように言われている。だから私たちが見えるものっていうのは、この宇宙から言うと、わずか 5% レベルあるかないかっていう、この程度のものですから、見えないものはないなんて言ったら 95% のものを否定することになるのです。これは科学的じゃないですね。見える見えないは関係ないわけです。また、いや、あるかもしれないけど、記憶がないんだから、記憶がなかったらもうそれ私とは言えませんと。こういう方もあります。記憶が私だと。しかしですね、ちょっと考えてみると、どうでしょう。例えば、赤ちゃんの時の記憶ってございますでしょうか。0歳とか1歳とかね、2歳の時の記憶。少なくとも私は全然ないですね。じゃあ、その記憶がない私の1歳、2歳ってのは私はないのか。そんなこと言えないですよね。仮に1歳の時になんか大怪我とかしたら、その影響をもろに私は受けるわけですから。記憶の有無と私とは別物なんですよ。記憶あろうがなかろうが、私は私でありますよね。またちょっと専門的になりますけども、お釈迦様は死後を教えられなかった方なんだと。このように自信いっぱい言われる方もあるんです。なぜそういうのかというと、その根拠となるのが、これは無記という、お釈迦様はそのことについて記されなかった、いわゆる答えられなかったということから、お釈迦様は死後を解かれなかったと。このように言う人があります。お釈迦様はなぜ解かれなかったのかというと、これは戯論になるから解かれなかったという流れなんです。毒矢の例えっていうのが有名なんですけども、どっから飛んできた矢が足に刺さったと。友達が、ああ、大変だ、早くその矢を抜けと言うんですけども、いや、この矢はね、一体どっから飛んできたのか、どんな成分でできてるのか、そういうことがわからないと私は抜かないって、こうブツブツ言ってるうちに毒が回って死んじゃったっていう、これは毒矢の例えであります。これはどういうことかというと、毒矢がどっから飛んできたかとか誰が撃ったかとかいうのは次の話で、早くその矢を抜くのが大事。私たちで言えば自分自身の苦しみを解決できるかどうか、幸せになれるかどうかが問題だって、それと関係のない、例えばあの木に葉っぱは何枚あるかとか、まあ、そんなことどうでもいいですよね。こういったものを戯論って言うんです。その中の一つに死後についてお釈迦様は戯論だから解かれなかったという人があるんですね。ところが実際にその経典を見てみるとどう書かれてるかっていうと、単に死後を解かれなかったとは書かれていないわけです。如来の死後はあるのかないのかという質問に対して答えなかったっていう、これ条件付きなんですね。ただの死後じゃない。人々の死後じゃない。仏様、もうすでに仏の里を開いた方の死後はどうなるんですかっていう、まさに結論ですね。これについては解かれなかった、記されなかった、無記と。こういうことなんです。このちょっとの違いが大違いでありますから。実際、大乗経典と言われるものにはもちろんのこと。阿言経などの経にも、ちゃんと死後について説かれてますの、記されてますので、実際そういう記述がありますから、こういう誤解は気をつけねばならないということであります。このチャンネルでは私たちが幸せになるための情報をお届けしております。18通の無料メルマガもお届けしておりますので、下の方からその情報を得てください。また、高評価ボタンやチャンネル登録していただきますと、より幸せが早く世界中に広がりますので、チャンネル登録していただくと嬉しく思います。この丸いところを押していただくとチャンネル登録できます。
それではまたお会いいたしましょう。